しようかな。イロハスメルヘン村ロケ。事の始まりは、唐突にラプラスダークネスから連絡来て、ロケ行こうってね。その一言だけだったんですよね。はい。ラプ殿のマネちゃんと、風間と、ラプ殿と、ラプちゃんスタッフズ。その企画スタッフズとで行ってきたんですけど、ロケにね。ロケ行こう、イロハ。何月何日、朝何時、ここ集合って言われて、突然ですね、空港に呼び出されまして。飛行機だ、飛行機だとか言ってさ、でかい窓ガラスからさ、こう、飛行機がいっぱい並んでるとこ見て、二人でキャッキャしてさ。マジでロケとか、あんまり行かないっちゃ行かないから、すごい楽しみです、普通に全然ね。何も知らないゴザルさん。でもなんか、行く途中でうっすら気づき始めて、これひょっとして角行き下がってた場所かと思ったら、やっぱりそこで、ここかー。でも日中に着いたからさ、そう、昼に着いたから普通に、昼にロケするんだと思って、じゃあ全然怖い要素ないから、普通に遊園地としてこう見学っていうか、そういう感じで見に来たんだなって思って、すっげー安心してたのに、すごいロケがあって、エロさんお疲れ様ですって言われて、お疲れ様ねって言って、この後ご飯になるんですけどって言われて、はいって言って、なんかやっぱ美味しいとことか食べに行けるかなって、やっぱね、珍しいとこ来たしさ、いや、なんか美味しいもの食べたいなって思いながら、何があるんですかねとか、ウッキウキで思ってたら、すいません、お弁当なんですよねって言われて、そう、お弁当？車でめっちゃ戻って食べに行くとかじゃなくお弁当ですって言われて、だんだんさ、時間が経っていくじゃん、だんだんさ、お客さんがはけていくじゃん、だんだんさ、暗くなっていくじゃん、おかしいなって思ってたら、いろは、ちょっと我が輩今から、マネちゃんと打ち合わせあるんだよね。ごめん、ロケ中なんだけど、普通にちょっとミーティングやんなきゃいけないやつがあって、ちょっと行ってくるわって言われて。これなんか、やられた！ここで、車の中で、ここで、やられた！やったな、ガキ！結構メルヘン村さんって、X の動画が、なんかちょっと、ホラーっぽい感じの動画を撮るのがすごいお上手で、それでちょっと話題になっているところなんですけれども、多分我々がコラボして、ぬいとか持ってきたし、なんかそれ使って若干ホラーっぽいもの作るんだろうなって思ってたんですよね。そう、突然、イロハカメラ持って、イロハ懐中電灯持って、イロハじゃあ今から収録回すね、イロハちゃん、はい、なんとですね、今回は夜のメルヘン村に特別に入らせてもらうことになりました、ブーみたいなやつが始まるんだよね。なんかホラーっぽい、そういうオマージュ動画撮るとかじゃなく、いや、イロさん、今回はですね、夜のメルヘン村探索してもらいますって言われて、ダン、おい、こら、角ガキー、角ガキーはめられました。しっかりはまった罠に、もう本当に怖いんだから。